はい、おしゃれ日記続きからやっていきたいと思います。前回でね、9月をもう4週目ですね。あ、こんな格好してたわ。そう、前回はね、好きと私言われたにもかかわらず、ちょっとゆうたちゃんがね、間抜けすぎて、なんかせっかくね、そんなことを言ってくれたのに、私も好きですよ、友達として、みたいな、ふざけたこと言ったからね、ほんと私まだ、あれ怒ってますからね、ほんと。10月になりました。アルバイト辞めることができます。え、辞めない。辞めないよね。だって逆に、今これ辞めちゃったらもうさ、仕事ないもん。とりあえず次の、200? おしゃれポイント200になって、アイドル活動できるまでは、ちょっと、あれですね。全部こっち入れるの。こっちを入れないってね。あ、もう入れるか、一回ぐらい。何曜日がいいとかあんのかな?じゃあ、こうしようかな。はい、ゴー。冬服になってる。ねえ。ゆうたです。ございます。いや、もう暇ですよ、本当に。もう一回告白してくれてもいいんだよ、私にね。全然いいよ、またな。はい。あら、シュリさんはね、ちょっとどうしよっかな、断ってもいいかなってちょっと内緒思ってる。ガールズはまあみたいなね。ごめんなさい。この表情が私怖いんよな。なんか、怒ってるってなるよね、これはね。今日はクラブの日よ。こっちなんか面白いイベントないのかな?漫画描くのね。ないですね。漫画描くのやめたくなるよね。だろうね、ゆうただと思った。でもゆうたもちょっと断ってみるわ。もうデートできないね、私。だってもう好きって言われちゃったからさ。ここでね、なんか他の男に安易に手を出すのはちょっと違うかなって。もうお断りします。俊介はもうね、ちょっとここまで来るともう大丈夫ですって感じ。あの、あれだよ、陸上のクラブのメンズは気になってるけど、ごめんね。よし、よしじゃないよね。何がよしだったんだろう今ね。水曜日ですよ。なんか今日なんかイベントないかな、クラブでね。何ですか、この土曜日。ごめんなさい。でも待って、思った、あのさ、あのクラブで仲良くなりたいメンズ、あの人がさ、何曜日に誘ってくるかによってはさ、私一生遊べはしないって可能性あるよね。あ、そうか、その可能性があるの、私忘れてた。日曜日以外忙しいもんね、私。土曜日誘ってくれる人だといいけどね。あ、何にもない。まあ、そうですよね。はい。もっと頑張ります。誘ってくれるメンバーってあそこまでなのか。そっか、少ないな。ってことは今週土曜日私空いたじゃん。買い物しよう。土曜日は買い物。さあ金曜日ですよ。
今日は何かあってもいいんじゃないかなって、さあ来い。メール来ない、メール来なかったね。さあ、久々暇な土曜日ですよ。どうしようかな。パターンから選んで、パターンこれしか登録しないんだね私ね。なんかアイテム変えようか。ヘアバンド、ピアス、時計、ネックレスとかは？でも十字架みたいなやつしかないんだっけ？そっか。いや、これはちょっと違うな。ヘアゴム？無難でいいよね。一番無難。さあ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 。ですね。とりあえず朝一でまだ何も空いてないと思うのよ。なので、待って、でもさ、コンビニ、ゆうたちゃん、いい加減にさ、石ぶつけてやろうよ。ね。その素敵なグラサン割るわよって。本当に。大体さ、ナンパとか古いのよ。あ、古いって言っても、このゲーム古いわ。このゲームが古いんだからしょうがないか。そうだよね。ナンパという文化が普通だったのかもしれない。今でもしてる人いるでしょ？きついなと思うもん。うわ、もうきついな。きついやん、あんた。同一人物？でも別の人だとしても嫌だけどね。同一人物だとしたらもうストーカーだからね。本当に。もう、訴えます、私。お昼だっけコンビニにいるのって。偽だね。めっちゃ金持っとるやん、私。マジ？でもなんかそう、ドレスをね、ちょっと着たいんだけどさ、ドレスってどうやって着るの？あの、1000円で買ったことでね。ちょっと家帰っていろいろやるか、後で。もう一回コンビニ入っていい？いないかな？いたー！おやぎさん、特に何も買うつもりはないんです。冷やかしなんです。そう、冷やかしです。よし、これで好感度アップアップ。よし、やべ、もう時間ない。ちょっと、なんか季節変わったでしょ、多分。嘘でしょ。いや、思ったのよ。だってもうさ、今月が変わったんだから。あ、待って、ファミレス入っちゃった。ああめっちゃ買うやんっていう。全部買います。強気よ、私は。そんな食べたら私の胃は爆発するな、確実に。さあ、明日に備えて寝ましょう。10月になったのに服とかね。さあ、どうしますか。あ、でも待って、ここ変わってるってことはやっぱりあれだわ。絶対あれだよ。これがドレス？これが何？これがあれ？え、待って。なんか、このハテナ早く欲しい。顔。うわ、これちょっとおばさんすぎない？これで行ってみる？ちょっと今日はちょっとおばさんね。だから、あれだよ。私がおばさんになってもよ。ね。ハイヒールなんて履いちゃって。え、むずくない？私がおばさんになってもなのに。どういう、帽子をかぶらせてあげる。これか。なんかダサいな。全体的に許せないって感じ。でも
仕方ないですよね、私おばさんなんだもん。おはようございます。とりあえず髪をね赤くしとけばね、おばさんコーデでも許してくれるから、それだけは良かったですよね。バーゲンセールなんですよ、付き合ってもらえますか。本当に大丈夫。あのね、ま、女のバーゲンはね戦なのね、戦よね戦。さすがにすごい人の数ですね。いかにね人をねこう突破していくかっていうところが戦いだからね、あれは本当に。大八木さん、ここはガッツですよ。そう、ガッツですよ。いきますよ。もうほとんどあれよ、戦国無双だと思っていくしかない。本当に結局あまりいいものはなかったですね。仕方ないだろう、あんなに大勢の人がいたんじゃない。ああ、今度はもっと早起きしてこなくちゃ。まだ行く機会を。あ、なんかあれですね、前回に比べるとイベントがこうあっさりしてますね。なんかちょっと残念って感じ。もう一周やりますちょっと残念な感じだったからね。さあもう10月も2週目ですよ。バカ私なんで寝たの、今思った。服買いに行けよって感じだよね。うわ失敗した、バカ私。はあ失敗した許せない、本当。何失敗しとんねんっていうね。ちょっと今週こそ服を買おう。よとりあえず青柳さんとはもうね、もう約束しますよ、絶対ですよこれはもう。はい、よし。問題は土曜日ですよ。あえてもう約束をしないという方向性で買い物に全振りするっていうのはどうですか。なんかでもな、ちょっとワンチャンユータと会ってもいいかなとか思ってはいる。なんか面白そうじゃないね、ちょっと面白そう。なんかユータもそろそろ勘違いしてさ、好きなんか告白してきそうじゃない言い方だよね。そろそろクラブちょっと新しいイベント欲しいなって思ってるんですけど。あー何もない、何もない方が多いよね。暇かどうかって言ったら暇ですけども、どこに行くかだよね。なんか前もって言ってほしいよね。なんかそのいるじゃん、たまに当日までさどこ行くか言ってこない男、いやいやいやみたいなこっちにもいろいろあるからみたいな思うよね。途中止まっちゃいました今一瞬、ごめんなさい。着替えるところが止まったね。なんなのっていうね。さあ頼む、イベント起きてくれ。私はちょっと会いたいんで、あのメンズに。陸上地区大会本番の日よ。よしよし、イベント来たよ。いや宮下くん調子はどうだい。くんがカタカナなのがねちょっと鼻につく感じがするけど、まあまあまあ。金沢さん、もう緊張したでどうしたらいいんですか。いつもの調子で行けば大丈夫だよ。でも私金沢さんみたいに落ち着いていられなくて。そうか、それじゃあこれを君に貸してあげるよ。え、何これは。僕初めて出た大会でもらったメダルだよ。縁起を担いでるわけじゃないが、なんとなくリラックスできるんだ。でもそんな大切なものを私が借りちゃっていいんですか。役に立つかどうかわからないけどね。そんなことないです、ありがとうございます。なんだか自信が湧いてきたみたいです。そっかよかった、それじゃあ頑張ってね。なんかいい男すぎない。おめでとう宮下くん、これで決勝大会に出場決定だね。
ありがとうございます。熊沢さんのあのメダルのおかげです。宮下くんに努力があったからだよ。あー、いい男だね。はーいって。ゆうたちゃん軽くない？はーい。なるほどね。あれはモテるわね。あの男はモテるわよ。あれをナチュラルにやってこなしてるところがさ、いいよね。このセーターのストックまだありましたっけ？そのセーターデザインがいいから回転が早いんだよ。ストックもなくなってたから、ゆたちゃん追加注文出しといてくれるかな？ゆたちゃん間違えちゃダメよ、カズ。どうぞ。お願いできるかな？できる？大丈夫？スカートならトップはこんな感じのトレーナーなんかどうですか？割といいんじゃない？割とって。これください。ゆうたちゃんやったね。ダシュリさんのコーディネート少し参考にさせてもらいました。全然オッケー。その調子で頑張ってね。頑張ります。問題はね、こっちのクラブは何かイベントがあるのかっていうね。入った当日しか今のところイベントなかったもんね。ないわね。あ、来たよ、メール。迷惑メールかな。あ、私これからそっち行くね。それからまだあの子とメールしてるの？あの子可愛いもんね。何？どういう意味合い？何？謎のメールでしたね。あ、ゆうたって約束したの忘れたわ、ごめん。あのメダルの話が良すぎてちょっと忘れたわ、ごめんなさい。じゃあドレス着ていきます。嘘だろって。着ていこうよ、私は。もうずっとヒール履いちゃう、私。帽子いらないかな。いらないね。メイクは、やっぱドレスだし黒髪がいいんじゃないですか。なんかおしとやかに見えるかもしれない。おはよう。今日新しくオープンしたこのお店に行きませんか。見に行ってみようか。なかなかいい雰囲気のお店ですね。ねえ、ゆうたさん。どうした？あ、そうだね。何、ゆうたもなんかこういう流れなの？そら、まあ。ゆうたさん、今、あそこのウェイト、最低、本当に。ちょっと石投げてやんなさい。違うよ、誤解だってば。もう知らない。そんなに怒らないでよ。やっぱりそうなんだ。ぷんぷん。そんなに怒らなくても。それじゃあ遊園地。嘘。何、そのいい雰囲気になってきた男とは絶対遊園地行くのね、ゆうたちゃんは。わかりました。遊園地でも何でも連れて行きますから許してください。尻に敷かれるタイプだな。ねえ、本当怒ってませんよ。騙したな、ひどいっすよ。でも約束は約束ですよ。じゃあ次回何、もしかしたらワンチャンユータが私に対して告白してくる可能性も捨てがたいというところですね。ちょっとだから次回ちょっと楽しみですね。ね、そうね。次回はユータに誘われたら絶対に行きましょう。で、ちょっとあの服関連、ちょっととりあえずこっちの服関連で回っとく。そうよな、回っといた方がいいよね。ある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 。トラットツーピースドットパンツ。よし、全部買ったぞ。お金に物を言わせて。よし、
で、靴もじゃあ増えてんじゃないかなと思うんだけど、どう？増えとらんのかい。でもメイクとか増えてそうよな。あ、じゃあ都会町行こう、明日は。青柳さんとやっぱ昨日買った服をね、着ないといけないと思うのよ。何があるんだろう。あ、可愛くない？ちょっとこれはなんか私的にないかな。で、この2つ可愛いよね。こっちで行きます、うん。これに合う靴ってなると、なんかブーツとかない？サバイバルブーツしかないんだもんな。でもサバイバルブーツにします。帽子なし、で、メイクはもう決まってるから、はい、これでいいですかね、ありがとうございます。どうした？いつ聴いてもいい曲ですね。ダメだ、青柳さん、何かが足りないんだ。何かがと少しだっていうのに、あまり焦らない方がいいですよ。青柳さん才能あるんだから、そのうちいい歌詞が浮かんできますよ。だといいんだがな。そうだ、あのケーキ屋さんに行ってみました。びっくりした、遊園地行きますねとか言いだしたら、おい、ゆうとちゃんマジどうしたお前ってなるところだったよね。何か思いつくかもしれませんよ。そうだな、それから美味しいケーキを食べて夜になりました。夜になりました。今日ありがとうございました。あんまり悩まない方がいいですよ。そのちいい歌詞が浮かびますよ、きっと。やってるよ。それで言うとまたな。え、夜？嘘でしょ。あ、夜だ。うわ、都会町行きたい。都会町頑張っていこう。都会町まで。もう結構悩んでたわね。なんかあれじゃない、私に対し、日曜日は駅に彼女がいるんだった。え、待って、私カオルのこと嫌いになりそう。どうしよう。え、私今都会町行きたかったのよね、カオルさん。悪いことしてないのよ。カオルさんがヒステリーなのよ。あ、ショック。服買いに行けなかった。次回買いに行きましょう。はい、ということでですね、この辺で終わりたいと思います。まあ、前回にね比べればそんなちょっと甘々なお話もなかったですけれども、まあでもなんだろう、やっぱあのメダルエピソード良かったですね。いい男でしたね。はい、ということでこれで終わりたいと思います。バイバイ。